去年の、11月ですかぐらいに初めて、DDT のリングに自分が上がりまして、それでその時タッグを組んだのが坂口幸男選手ですね。一回その負け坂口幸男が負けてますんで、今回はその自分ら、タッグチャンピオンなんですけれども、リベンジ戦という坂口幸男から見たらそのリベンジ戦という形にもなりますんで、今回勝って、晴れてそのDDT のそのタッグチャンピオンになりたいと。DDT プロレスジェネラルマネージャー鶴見亜門と申します。DDT はですね、よくエンターテインメント団体と言われることが多いんですけども、初めて見に来た方でも分かりやすく、映像を使って、それまでの流れを説明したりですね、前半で、試合中に踊ったりとか歌ったりとか、ちょっとコメディ要素の試合がありつつ、最後はですね、手に汗握るもうスポーツライクな試合を見せるということで、ね、パッケージで、もう最初から最後まで初めて見た方でも楽しめる、プロレスを標榜しております。今日の見どころはですね、まずメイン、KOD タッグ選手権試合チャンピオン、船木正勝坂口幸男組に原島と明人が挑戦する試合となっております。注目は何といっても船木さんと原島、この絡みですね、どんなスタイルでも対応できる DDT のエースがあの船木正勝相手に一体どんな戦いを見せてくれるのかというところですね。そしてもう一つ注目なのが、高山義弘プロレス界の帝王高山さんがあの男色ディーノとのチームを結成しまして、リアルノーフィア今日から動き出します。一体どんな試合になってしまうのか、不安でしょうがないんですけど、その辺に注目していただきたいなと思っています。ですね、人プロレスと書かれている通りですね、お湯温泉でですねプロレスをするわけですけども、後ろをお見せしましょうか。これ18禁なんですか？ギリ18禁ではないんですけども、ね、ひょっとして売れ筋ですか？裏筋です。これからは高尾、高木、トールの D2T で行こうじゃないか。あのね、言っときますけど、アイドルにも台湾にもオスカーに入ったっていけます。そして T にもなれますよ、オスカーに入っても。高尾さんはオスカーに入って、その端正なお顔立ちを存分に生かして世界に発信するべきです。今日私マネージャーにも連れてこいって言われてます。
地幸男、同じくメロディータック選手権の記者、宮城県水族館の古牧まさかつ、での実績を、はい、残さないとと。そうだね、うん、取ろう取ろう、あまりにもなさすぎて、はい、やっぱりあの幸男の頑張りで、どうやってそのいかにその自分の技をそこに組み入れていくかっていうことを重視して、で、まあ、最終的に一回あの借りがあるらしいんで、幸男に借りを返させようと思って、で最後アシストして、でうまいこと、ギブアップですね、ギブアップか、あ、レフリーストップか取れましたんで、今日は良しですね。次の挑戦者結構ちょっと軽量が違うんで、ちょっと作戦を変えないと難しいなと思いましたね。来月また頑張ります。お疲れ様でした。今日お目当ての選手は原島選手です。今日は
川島選手負けちゃったんでちょっと残念です。私は男色 D の選手が大好きなので男色 D の選手と今日高山選手が初めてタッグを組んだ試合がすごい印象的に残りました。